どうもこんにちは。ホビーチャンネル武蔵です。タミヤのホンダ RC213V2014 年版の作成になります。バイク模型はほぼほぼ初めてですが、カーボンデカールを使ったディテールアップや 3D プリンターで出力したチェーンを使って精密度を上げたり、マフラーの焼け表現に挑戦しています。タミヤの作りやすさに助けられていますが、そこそこの出来になったので最後までご視聴いただけたらと思います。バイク模型ですが、中学生の頃に一度作ったきりで作ってきませんでした。タミヤのキットなので心配はしていませんが、バイクを作り慣れた方からするとおかしなところもあるかもしれません。説明書通りエンジンから組み立てていきます。ゲートを処理するだけで愛は完璧です。デザインナイフやヤスリで処理していきます。塗り分けは指示通りに塗り分けましたが、銀色の微妙な違いなので出来上がると正直よくわかりません。細かい部品は筆塗りです。ここのボルトなんかは色を分けても違うことにまず気づきませんが、色分け指示があれば塗るか塗らないかは作り手側で決められるのでありがたいです。ホースバンドの塗り分けはマスキングだと難しそうなので、長谷川のジュラルミンフィニッシュを使って表現しました。最後に墨入れ塗料で彫刻を強調しておきます。フレームの組み立てになります。ゲートを処理して流し込み接着剤で接着していきます。色は先に黒を塗った後、フィニッシャーズのフォーミュラクロームを塗りました。細かいところは筆で塗り分けていきます。スイングアームの方も同様に黒の上にフォーミュラクロームを塗りました。エンジンのフレームへの取り付けはネジでの固定になります。スタンドはキットをそのまま組み立てました。この後はこのスタンドでフレームを支えながらの組み立てになっていきますが、ちょっと強度が足りていない感じがします。今後の課題でもっとフレームを支えやすい何かを考える必要がありそうです。ショックのスプリングは白をドブ漬け後乾燥してから指定色を塗りました。細かい部分は筆塗りです。スプリングを組み付けますが、塗装が厚かったようでスムーズに入りません。塗装が剥がれてしまいそうで怖いのですが、無理やり押し込みました。
ここの小さなデカールは硬くてなかなかなじまなかったのですが、マークソフターで溶かして無理やりなじませました。このキットのデカールは全体的に硬めで、マークソフターが必須でした。カーボンデカールを貼っていきます。カーボン部分の形をマスキングテープで取っていきます。マスキングテープを貼ってマジックで大まかな型を取ります。マスキングテープをカーボンデカールに貼り付け、型に従って切り抜きます。切り取ったらマスキングテープは不要なので剥がしておきます。デカールを貼る前にパーツの方にマークソフトや水を塗って貼った後に位置を微調整しやすいようにしておきます。貼ったら指やピンセット、筆を使って位置を調整していきます。位置が決まったら綿棒を使って押し付けながら余分な水分を押し出しつつシワを伸ばしていきます。はじめはシワが多くきれいに伸びるか心配でしたが、しつこく綿棒で伸ばしていくときれいになじんでくれました。ある程度腫れたら生乾きのうちに余分なデカールをデザインナイフで切り取ります。完全に乾いてしまうと剥がせなくなるので、生乾きの状態でやる必要があります。切り取った縁が少しめくれ上がってしまうので、綿棒でなじませて完了になります。他の箇所も同様に貼っていきます。マークソフターを使ってデカールを溶かしながらしつこく押し付けると、やがてきれいになじんでくれます。今回タミヤのカーボンデカールを使いました。このデカールは薄く、マークセッターでもふにゃふにゃになる柔らかさです。それにもかかわらず伸びがよく切れづらいので、マークセッターを使いつつ曲面にしつこく押し付けて強引に伸ばしても一度も切れませんでした。こんなに使いやすいデカールは初めてです。ステップ上側のデカールは大雑把に切ったデカールを現場合わせで貼りました。内側に空気が溜まってしまったので、デザインナイフで切り込みを入れて綿棒を押し付けて空気を押し出します。なじませてから余分な箇所はデザインナイフで切り取りました。今回チェーンは 3D プリンターで再現しました。サポートを取り外したらヤスリできれいにしておきます。キットのパーツを参考にニッパーでチェーンに切り込みを入れておきます。塗装は全体をエアブラシで塗装し、細かいところは筆塗りです。はみ出したところは逆の色をリタッチしてカバーできるので、絶対はみ出してはいけないなんてことはありません。気軽に塗っていき、何度もリタッチして完成させます。スプロケットの刃は銀色にしておきました。全体を墨入れ黒でウォッシングします。奥まったところに黒が残って陰影がはっきりします。あらかじめ切り込みを入れた箇所からスイングアームを通し組み込んで完成になります。
タイヤを組み立てていきます。ホイールは指定色の蛍光オレンジを塗りました。タイヤのバリですが、ツイッターで見かけた溶剤で少し溶かしてから紙やすりで取り除く方法を試してみました。溶剤は塗装で使っている通常のプラモ用のラッカーシンナーです。シンナーをティッシュに含ませ、表面を拭うように塗りたくります。シンナーで表面が少し溶けるので、すかさず紙やすりでこそげ落とします。動画を編集している時点で完成してから2ヶ月ほど経ちますが、変に白くなったり割れたりはしていません。1年経っても平気かどうかはわからないので、やるときは自己責任でお願いします。蛍光オレンジはどうも塗膜が弱いようで、タイヤをはめた時に擦れた部分が剥がれました。筆でリタッチしておきます。タイヤデカールを貼っていきます。このタイプのデカールは初めて使います。貼り方がよくわからなかったので説明書をよく読みましたが、説明もよくわかりません。タイヤマークは保護紙マークが印刷されたマーク紙台紙からなっていますとありますが、この時点でよくわかりません。どこが保護紙でどこが台紙かがよくわからないのです。文字の向きから判断すると、透明な方をキットに向けて貼ってから上から水を垂らせば良いのだと判断しました。透明な方をタイヤに向けて押し付けて筆で水を垂らし、さらになじませていたらなんか剥がれました。今剥がれたのが台紙の方で、本当はこの台紙を剥がしてからタイヤに貼るのが正解です。道理で文字の位置が見えずに貼りづらいはずです。貼り方が間違っていました。台紙が剥がれましたが、さらに保護紙がまだついています。この保護紙に水をつけて剥がします。余分な水分は綿棒で拭き取ります。リアのブレーキを組み立てます。ディスクはルーターに固定してデザインナイフで傷をつけておきました。モールドで表現されている肉抜き穴はピンバイスで貫通しておきました。ピンバイスでささくれができたので、粗めの紙やすりで取り除いておきます。筆で色を塗ったら彫刻を強調するための墨入れをします。リアのタイヤカバーですが、縁を薄く削り込んでからカーボンデカールを貼りました。艶消し黒を塗ってカーボンデカールを貼ります。マスキングで型を取り、切り抜いたカーボンデカールを貼り付けます。指で位置を調整したらマークソフターを塗ってから筆や綿棒を使ってシワを伸ばしていきます。裏側にもカーボンデカールを貼りましたが、完成したら全く見えなくなってしまいました。フロントのタイヤフードも同様に縁を薄く削ってからカーボンデカールを貼りました。マスキングの型ですが、カーブがきつくて平面のデカールシートに貼り付けられないので、真ん中に切り込みを入れてなんとか貼れるようにします。デカールを切り抜いたらマークセッターをたっぷり塗ってから貼り付けます。切り込みの箇所のカーボンパターンがうまく合うか心配でしたが、全然問題ありませんでした。マークソフターをたっぷり塗ってシワを伸ばしながらパーツになじませていきます。R がきつかったのですが、デカールの伸びが良かったので綺麗になじませることができました。側面も貼っておきます。
リアブレーキを組み立てます。塗り分けは筆塗りです。説明書では先にタイヤを取り付けてからこのブレーキキャリパーを取り付ける指示でしたが、先に取り付けたところ後でタイヤが取り付けづらくなってしまいました。説明書通りに組み立てた方が良いです。タイヤを取り付けますがキャリパーが邪魔をして苦労しています。10分ぐらい釣ったもんだしてなんとか押し込みました。ブレーキホースは説明書に従いこのタイミングでつなげておきました。タイヤフードにクリアを塗りますが、フロントは持ち手がつけられないので適当なランナーを両面テープで固定しました。クリアはデカールが溶けないよう初めは砂拭きでふわっと拭きます。15分ほど乾燥時間を置いて砂拭きをさらに拭くことを3回ほど繰り返し、最後に垂れる寸前まで拭きます。リアのカバーはデコプリンセスで接着しました。水溶性の接着剤なのではみ出たところは水をつけた綿棒で拭い取っておきます。いよいよフレームとスイングアームの合体です。ネジで固定するようになっています。形が見えてくるとテンションが上がります。この小さなパーツでスプロケットを固定します。細いワイヤーでチェーンの切り込みを結んでおきました。覗き込んだ時にワイヤーが光って見えると興ざめするので艶消し黒で塗っておきます。マフラーを作成します。複雑な形状をしているためかつなぎ目に隙間が発生していたのでパテで埋めました。パテがしっかり乾燥してから紙やすりで整えます。全体をシルバーで塗装した後、焼き色をつけていきました。マフラーエンドは 3D プリンターで置き換えました。チタンマフラーのつなぎ目は溶接跡が焼けないようなので、焼け塗装の前にマスキングテープの細切りを貼っておきます。実写写真を参考に根気よくマスキングしていきます。マスキングができたら焼き色塗装をします。
実写画像を見ながらクリアの青と赤で焼き色をつけました。実写ではマフラーが曲がっている箇所が青い焼き色になっていて、青から赤に変化しています。青と赤の焼き色がついたら、黒をシンナーでごく薄くし、すす汚れたような黒い箇所を塗ります。やりすぎない程度でやめてマスキングを剥がしました。今回はここまでになります。最後までご視聴いただきありがとうございました。